なんか上からやってもう音が不細工ですもんね。これもなんかちょっ空振りした今。空振りしました。自分でも素振りなんかかぶりなんかわからない。え？やっぱ太るとそういうこともなる。いや、太るは関係ありますね。何キロ今98です。？98はやばい。まあマシなんだ。あ、思うんですけど。